今日はですね、ちょっと以前から紹介させていただいております、リレーアタックっていう車を、盗難ですね、盗難の手口にですね、さらにちょっと怖いと言いますか、リレーアタックよりちょっと厄介な新たな車の車両盗難の手口が登場していますんで、これをちょっとご紹介したいと思います。これ本当に厄介ですんで、ちょっと特に狙われやすいと言われているレクサスとかですね、ランクルとかに乗られている方はちょっと本当にこれどういうふうに防いだりとかですね、自分の車は自分で守らないといけないなっていうのが改めて分かりましたんで、ちょっとご紹介したいと思います。これテレビのですね「ざわつく金曜日」っていう番組なんですけども、高島ちさ子さんとか長嶋一茂さん、あと石原良純さんが出演されている金曜日の番組があるんですけども、そこでちょっと紹介されていたんですけども、あとたけしさんのビートたけしのテレビタックルとかでも紹介されていたそうです。これ何なのかと言いますとですね、コードは信号ですよね、グラバーは掴むとかっていう意味らしいんですよね。これどういうことなのかと言いますと、まずこれ自分の、鍵ですよね。この鍵をですね、鍵からピッと開けてですね、車を閉めるとか、大体開けた時はどっかに出かけてしまうんでいいんですけども、閉めた時ですね、今から閉めてもうお家に帰りますよね。でこの閉めたピッと電波を押した時にですね、この特殊なこの機械のような形でこの電波をキャッチすることができるらしいんですよね。これがねまた普通に売っているんですよね。こういう形で売っているんですよね。でこれが仮にレクサスのキーとしたらですね、これをピッと押すとですね、こちらに電波を受信してですね、信号をコピーして同じ、スペアキーのような形のものを作れるそうなんですよね。これめちゃめちゃ怖いですよ。でこのリレーアタックの場合はですね、その場で開けないとダメだったんですけども、その場といいますか、そこのドライバーさんがいまして、そこから電波をキャッチしてそこから車を開けるってことだったんですけども、これ完全にスペアキーが作れてしまうっていう形ですんで、逆に言えばもういつでもスペアキーを持ってるような状態になりますんで、いつでも車を盗難しに行くことができるんですよね。これがまた厄介な話らしいんですよね。スペアキーとりあえず作っておけば、一番、その方が、旅行に行かれるとか留守ね分かっている時にゆっくり取りに行けばいいっていう、ここがまた厄介な話らしくて、狙われるとほぼ終わりみたいなような形のような、このコードグラバーっていう厄介な盗難出口らしいんですよね。でこれがですね、昨日も紹介されてたんですけども、この元々がですね、こういう機械ももともと電波の届く距離が30メーターぐらいしか届かなかったそうなんですけれども、今はもう100メーターとかですね、ひどいものであれば500メーターぐらいの電波もキャッチできるものが出てきているそうなんですね。これはこういうの盗難でまた進化していくんですよね。その電波から、要は鍵を作成できてしまうんですよね。それが怖いっていう形ですよね。もう車の自分の何の気なしにピッと閉めた鍵がですね、こちらの方の電波でキャッチされてしまうっていう形ですので、実際に番組内でも紹介されていたのは、ランクルですね、ランドクルーザーが盗難に遭われる防犯カメラの映像が映っていたんですけども、約6分弱で本当にランクルが盗まれるっていう映像が映っていたんですね。それを見るとですね、やっぱりランクル、レクサス、プリウス、その要はトヨタの狙われるトップ5っていう車があるんですけども、それまた動画下の説明欄に貼っておくんで、今特にトップ5に乗られている方はですね、細心の注意を払われた方がいいかと思うんですけども、でですね、今私もよくこの好きな自動車評論家の方で国沢さんっていう、これ日本一有名な自動車評論家の方なんですけども、この方がですねテレビ番組でちょっとアドバイスという形で出演されていまして、今現在ですね、コードグラバーを防ぐ方法っていうのはほぼありませんっていうふうに言い切られてたんですよね。リレーアタックの場合はカンカンに鍵を入れるとかですね、電波を発信しないそういう特殊な袋を入れたりとかっていうのがあったんですけども、もうこの車に乗るとか降りるっていう作業をそれを防ぐってことはできないですよね、実際に。ですのでこれ相当厄介なこのコードグラバーっていう新しい車の窃盗方法らしいんですよね。ですので本当にこれ自分の車、特にシャッターに入れてるから大丈夫っていう方でもですね、シャッターも簡単に言うと、同じような手法で開けることができるそうなんで、これどういうふうに防いだらいいのかがちょっと今の現状ではもうないらしいんですよね、その防ぐ方法が。ですのでもう本当物理的な話になるんですけども、こういうハンドルロックとかですね、あとはこれ興味ある方は
動画下の説明欄に貼っておきますんで Amazon でぜひそんな高いもんではないんで3000円ぐらいのもんですんでぜひ購入されて、私も実際もう購入しないといけないと思って昨日すぐ購入しましたんで、あとこのホイールですね、この車を面倒くさいんですけどね、正直出かける時にこれわざわざ外してまた出かけないといけないんで面倒くさいんですけども、それでもこれぐらいの防御をしておかないとですね、要は一番の対抗手段としては、物理的なこのコードクラバーで鍵を開けられたとしてもですね、あとそのホイールのロックを外したりですね、このハンドルのロックを外すとやっぱこれ時間かかります。これ物理的なもんですんで、コードでカチャッと開くようなもんではないので、これネジとかギュギュ締めてですね開けないとダメですんで、要は時間をかかる、ちょっと面倒くさいなって思わせることが全てかなっていうことでおっしゃってたんですよね。でも確かにそのいろんな、できればね全てのもののハンドルなりホイールなり、いろんなもののロックを物理的なロックをかければいいと思うんですけども、今度は自分が面倒くさくなるとは思うんですけども、でもそれぐらいしないと逆に自分の車をですね簡単に取られてしまう可能性があるっていう、かなり危険なこのコードグラバーっていう厄介なこの車窃盗の手法、新たな手口が出てきておりますんで、本当にこれちょっとお気をつけていただければと。特にレクサス、プリウス、ランクルですね、この辺りは本当に一言と思わないでですね、最低でもハンドルロックぐらいはされた方が、やっぱりこのパッと見た視覚的にねハンドルになんかついてるなって犯人に思わせると、ちょっと面倒くさそうだな、こいつ防犯意識高いなっていうふうに思わせるだけでも抑止力になると思いますんで、特にこのコードグラバー今防ぐ手段がないっていうふうにおっしゃっておりましたんで、これ物理的なもうちょっとねなんか昭和に戻っているような形にも感じるんですけども、こういうので防いでいかないと仕方がないのかなと改めて思いました。これ厄介です。リレーアタックも厄介だと思ったんですけど、さらにこのコードグラバーっていう、これは厄介だと思うんですよね実際に。ですのでこれ防ぎようがないそうですので、これをなんとか自分で塞ぐために盗難防止のグッズをぜひ購入して3000円ぐらいのもんですんで、本当に盗まれてからでは遅いですんで、最低でもこのハンドルロックだけでは、安いものであれば2000円ぐらいでも買えますんで、ついてるだけでもやっぱり絶対抑止力になると思いますんで、ぜひこれ今言いましたプリウス、ランクル、レクサスは特につけられた方がいいと思います。自分の車は自分で守りましょう。でこのようにですね日々車関係の動画を上げておりますんで、よろしければぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。ではご視聴ありがとうございました。